サムエル記上第18章。ダビデがサウルに語り終えたとき、ヨナタンの心はダビデの心に結びつき、ヨナタンは自分の命のようにダビデを愛した。この日サウルはダビデを召し抱えて父の家に帰らせなかった。ヨナタンとダビデとは契約を結んだ。ヨナタンが自分の命のようにダビデを愛したからである。ヨナタンは自分が着ていた上着を脱いでダビデに与えた。またその戦衣もおよび剣も弓も帯もそのようにした。ダビデはどこでもサウルが使わすところに出て行って手柄を立てたので、サウルは彼を兵の隊長とした。それはすべての民の心にかない、またサウルの家来たちの心にもかなった。人々が引き上げてきたとき、すなわちダビデがかのペリシテ人を殺して帰ったとき、女たちはイスラエルの町々から出てきて、鉄鼓と祝い歌と蜜糸のことを持って歌いつつ舞いつサウル王を迎えた。女たちは踊りながら互いに歌い交わした。サウルは千を撃ち殺し、ダビデは何を撃ち殺した。サウルは非常に怒り、この言葉に気を悪くして言った。ダビデには万と言い、私には千と言う。この上彼に与えるものは国のほかないではないか。サウルはこの日から後ダビデを伺った。次の日、神から来る悪霊がサウルに激しく望んで、サウルが家の中で狂いわめいたので、ダビデはいつものように手で琴を弾いた。その時サウルの手に槍があったので、サウルはダビデを壁に差し通そうと思ってその槍を振り上げた。しかしダビデは二度身をかわしてサウルを避けた。主がサウルを離れてダビデと共におられたので、サウルはダビデを恐れた。それゆえサウルはダビデを遠ざけて千人の長としたので、ダビデは民の先に立って出入りした。またダビデはすべてそのすることに手柄を立てた。主が共におられたからである。サウルはダビデが大きな手柄を立てるのを見て彼を恐れたが、イスラエルとユダのすべての人はダビデを愛した。彼が民の先に立って出入りしたからである。その時サウルはダビデに言った。私の長女メラブをあなたに妻として与えよう。ただあなたは私のために勇ましくし、死の戦いを戦いなさい。サウルは自分の手で彼を殺さないでペリシテ人の手で殺そうと思ったからである。ダビデはサウルに言った。私は何者なのでしょう。私の親族、私の父の一族はイスラエルのうちで何者なのでしょう。その私がどうして王の婿になることができましょう。しかしサウルの娘メラブはダビデに嫁ぐべき時になってメホラビとアデリエルに妻として与えられた。サウルの娘ミカルはダビデを愛した。人々がそれをサウルに告げた時、サウルはそのことを喜んだ。サウルはミカルを彼に与えて彼を欺く手立てとし、ペリシテ人の手で彼を殺そうと思ったので、サウルは再びダビデに言った。あなたを今日私の婿にします。そしてサウルは家来たちに命じた。密かにダビデに言いなさい。王はあなたが気に入り、王の家来たちも皆あなたを愛しています。それゆえ王の婿になりなさい。そこでサウルの家来たちはこの言葉をダビデの耳にかかったので、ダビデは言った。私のような貧しく卑しい者が王の婿になることはあなた方にはたやすいことと思われますか。サウルの家来たちはサウルに、ダビデはこう言ったと告げた。サウルは言った。あなた方はダビデにこう言いなさい。王は何も結納を望まれない。ただペリシテ人の用の川一百を出て王の仇を打つことを望まれる。これはサウルがダビデをペリシテ人の手によって倒そうと思ったからである。サウルの家来たちがこの言葉をダビデに告げたとき、
ダビデは王の婿になることを良しとした。そして定めた日がまだ来ないうちに、ダビデは従者を連れて立って行き、ペリシテ人200人を殺して、その王の顔を携え帰り、王の婿になるために、それをことごとく王に捧げた。そこでサウルは娘ミカルを彼に妻として与えた。しかしサウルは見て、主がダビデと共におられること、またイスラエルのすべての人がダビデを愛するのを知ったとき、サウルはますますダビデを恐れた。こうしてサウルは絶えずダビデに敵した。さて、ペリシテ人の君たちが攻めてきたが、ダビデは彼らが攻めてくるごとに、サウルのどの家来よりも多くの手柄を立てたので、その名は非常に尊敬された。